映像を見ているんですけど、そういうことがいっぱい。これ今こういういいもの買うすごいし、すごかった。おばさんのキャン。キャーなって言って言われて。私も撮れた。あれはビデオとか私も撮ってもいいと思う。あ、そう撮ろうとしたんだけど、私の撮ってたの携帯最初5分の方が狙いなんだけど、こうやって撮ってて、最初のスローウィーのところを最初私は撮って。手じゃないな、手じゃないな。負けた。取ったような気がする。あ、そういうことだ。さすがです。あ、そういうことだ。全部運んでるんです。お、取った。もう一回取って。ケイちゃん、昨日からさ、右肩上がりに出てます。本当に？昨日1個にあれ買ったんだよね。指人形。ポケモンの。それで？それがいいって言うからね。来た。
お前前まだ前前前前はいよやってるやってないよな守んなよ了解仕事当てたそんなことあるあれは大事だね。大事だね、大事。すごいなすごい人ですね。安全だわ。あ、また。
もう花丸。中で待ってね。中で待ってね。通らない。あ、惜しい。あ、強い。惜しい。ないよないよないよ。ないよないよ。ないよ。逆逆。逆だって。深くいいんだけど。よしよし。発生。いやいやいや。ナイスナイス。いけ。ああ惜しい。よし来た。
あー惜しい。来た。引き足ね。疲れてる。ああ惜しい。ナイス。ナイス。キーパーうめえな。すげえ。
アメリカ惜しいのばっか。こっちではないです。前にちょうだいって走り方してるじゃないから。チナ切り替えて集中。完璧だからね。チナのポジションするなお前。守らないとほら3番はちょうだぞ。しっかり自分のポジション考えてやってみよう。その中で回って。はい。ない。惜しい。体入れるぞ。
薄い先に金額一生懸命だ。最後一発でいかない。一発でいかない。頑張れ。それゴー。それゴー。まだ行くとこ行こう。おお。うわー。ストライニヤッとしてからちょっとここで違う。背中向けてるぞ、背中向けてる。ゴー
気持ちいい。サラスピードサラスピードがないとゆっくり走ってほしいぞ。ボール見てボール見てでもじっとしてられなくなっちゃったいいよいいよいい仕事したねってよし来た。わかんないもんね。うまっ。まあまあ。おー、そうだ。
なんで行かねえのよ。おお。やった初めて撮った。ー。やったー。また撮ってない。奪い返すぞ。お。あけだ。よーし。あんなの出てくると思わなかった。やるなちゃん1点やったじゃん。嬉しいと思う。ここから走って帰ってきたいだろ。マイちゃんとすぐ来たいだろ。それが怖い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 。